家の倉庫には作品化できなかった10万フィート、およそ50時間分の16ミリフィルムが埋もれている。映像とは別に収録された音声のテープも30年以上誰も聞いていない。このままデジタル化をして復元しなければ劣化が進み、二度と見れなくなる危機が迫っていた。見える？見える？見える。ですです。11月7日、渡嘉敷より哀れへ。遺骨収集の現場で近所を竹雄さんに